はですね、今から鶴見緑地の牧場へ向かってます。牧場に行く前にちょっと買い忘れセリアの100均で買っておきたいものがあって、ちょっと今セリアに向かってます。でもセラカッパやっぱこれは直火はダメですね。やっぱりあるかな。やっぱりないか。はい、じゃあお願いします。はい、お願いします。春休みじゃなくてめっちゃ暑い。25度まで上がるらしいです。夏日ですね、完全に。してるのはやっぱり暑いのかってとも。ちょっとじゃあ早速100均セリアで買った手袋とタープ、テントというかタープをつけています。で、このシートですね、メジャーシート。ポールはこれ突っ張り棒で縫い入れ、セリアのベル入れで、ここにロープとしてる。で、使わない時間、じゃあ家にあるものを持ってきました。果たしてうまくいくかなってとこですね。セリアです。結局めくらなかった。これ座って、熱い。うまくいくか分からない。ここに差し込むっていう予定やったけど、やっぱ無理か。これ、抜けた。これを抜いて、こうはいける。ほら、いけた。あらかじめここにゴムを巻いてます。ゴムを巻かないとシューってハトメ入れてもシューっていっちゃうんで、ゴムを買ったやつだけど、今もうちょっといいの売ってました。去年セリアで買ったろう。今はもっと売ってる。あとはもうそれで引っ掛けて手ぐるにするだけ。いけそう。好きです。こういうのだったら光るし、斜めにすること余計縦が短くなっちゃったんですね。110、100あるかな、110、100。めっちゃ当たる。これめっちゃ当たる。これじゃ難しいな。メジャーシートの180とかけるのとか。後ろからはこんな感じ。これじゃ変ってことはないかな。
2枚入ってる。なんかクッションみたいな。で、椅子の上にするとちょっとやるかな。大丈夫だな。アマゾンに似たような登山用のやつが高い値段で売ってるんですよ。だからこれめっちゃ見た瞬間欲しいと思いました。登山用のテーブルとしてはめっちゃ軽いと思います。登山とか夏ガスバーナーとかローブというテーブルみたいな今日持ってきたクッカーでいつもこんな持ってこないんですけど、そしてこれで調理で、今日はいらんけどランタンせっかくなんで、これはちょっとハサミに作ってティッシュとか入ってるやつ。あれだいぶ短いなこれ。なんじゃこりゃ。こんな短いとは。これやったらいけるな。ライトかけたのか。このフックをかけて。それっぽくなってきたよ。よし。これを組み立てていきましょう。こういう風にやったらいいと。内側こう。こうしてやってこう折ると巻き結構例えばこれが巻きやったらこうやって置けますよ。これはもうご得やからな。土やったらここのサイドこうやってステンレストレーの上に置いてここでちょっと焼くとか絶対できるんちゃいますかね。よし、こうか。めっちゃ簡単。原料を乗せて使う。ただ高さが結構あるからこうかな。こういう感じかな。そうしないと火が遠くなるかな。じゃあご飯炊いていこうか。リアは直火 OK のシラカップがなかったので、このアルミでここに炊いてみます。こんなに炊いたことない。これでこんなに炊くんですけど、いけるのかな。全部セリーですね。今日は全部セリーです。これでこんなに炊けるのかな。ここまでがだいたい180なんですよ。180。このぐらいはもうなんか明らか少ない感じするけど、まあいけるんじゃないかな。もうちょっとしたか硬いよりは柔らかい方がよく考えたら無理だったかもしれないですけど、これで焼こうと思ったけどそうでもないか。それ持ってくるの忘れてた。しまった。さすがに炭を作られへん。ピーマンとチーズとピーマン。
いいの。でかすぎたか。こう蓋閉める。蓋閉まる。入らん。うわ、ちゃんと閉まんのこれ。入れすぎ。これを閉まった。よし、またこう焼くと。早速いろいろ使っていく。これとこれ。これめっちゃ簡単。こういうのちょっと朝ちょっといろいろやってるの覚えてみてるか。カット。まず何だ。火入れるけど。本当はこの黒いのに落とすんですよね、火。びっくりした。こっちにまず目移るとは。びっくり。軽くよ。燻製臭くなるけど。一瞬だけ煙で黒くなった。うわ、黒美味しくなかった。なんか余計なこともないか。すごいな。ぜひ。うわ、まさに炭で何かける。いただいてみます。めっちゃ焦げてる。焦げたらいいな。ほとんどできてない。ほとんどできてないわ。っていうか。みんなは温まった程度。まあ、まずくはない。みんな美味しい。多分すす吹いた方が美味しいね、これね。もうちょっと焼きたかったな。今めっちゃ焦げた匂いします。多分米焦げてんでこれ完全に。なんかもういろいろ心配やわ。第3のやつってここにアルミホイル巻いてあるんですよ。これ巻いてないと早いんですよ、終わるのが。アルミホイル巻いてやればよかった。意気揚々としたものの1回10分。なんか今日は大失敗やな。まあしゃあないな。お米からせんべいの匂いがする。やばそう。ちょっとやめようか、やっぱり。怖い。絶対やばい。焦げてる。よし、ちょっと食べてみようか。でもできてはいる。なんか焦げてるけど、お焦げめっちゃ全部がお焦げ。ちょっと食べてみよう。
うん、なんか食べれんことはない。うん、おこげの味。よっ。ここに割りたかったね。めっちゃ半分割れた。何これ。嘘やん。あかん。あかん。こんなことになるとか。なんてこった。秘宝です。秘宝です。ハンバーグじゃなくてミンチになりました。ああ、ちょっと今日はいろいろいっぱいどう見てもミンチすぎるので、炒めしにします。焦げたご飯。まあ、今んとこ食べれんことないから、この食べれる部分ハンバーグチャーハン的なハンバーグが優れたチャーハンよかった。チーズが食べられんかと思ったけど、ノンアルコールいただきます。美味しい。なぜかチャーハンに変わりましたね、今日のメニュー。美味しい。感じ的にはこうやって美味しいものになってよかったです。美味しい。お隣さんが焼肉くれました。ハウとか失敗したんで嬉しいです。美味しい。美味しい。ハト来たね。また襲撃してくるんか。もうないで。